はい、いらっしゃいです。今度は事故現場じゃなくて、自殺の現場です。ここは見どころないから、ほぼ定点です。ここで結構前だけど、刺した女の子がいて、その子が出てくるっていう噂ですね。はい、佃煮いらっしゃいです。佃煮はここじゃないですからね。で、この奥の方でも、自殺じゃないけど、ひき逃げ殺人事件が、ちょっとお待ち
はい、ごめんなさいです。電話来ちゃったから。皆さんこんばんは。すいませんね、ちょっと電話があって。結構ここは、この路線は結構電車いっぱい走りますよ。電話母ちゃんから。母ちゃんとか嫁さんから。で、こういう心霊のやってると怒られるから黙ってるから。あら、電池の残量がないって。まあ、できるまでやりましょう。いや、どこ行ってんのとかで、出かけてるって、それだけ。早く帰ってことかそういうの言わないけど。まあ、もう休みって分かってるから。まあ、ここでもう結構前だけど、女子学生の飛び込み自殺があって、そうだね。で、その後、この奥でもなんかひき逃げ事件が多発ってか1件か2件あったとかいう話だしね。まあ、うちの母ちゃんはあんまり縛んないからね。別に女遊びとかそういうにしなければ。そうっすね、ここで、まあ、自殺したのは一人だけですけどね。ここに、その女の人の霊が出るっていう噂もあったりなかったりって感じですよね。まあ、やるとしたら、本当電池本当にねえわ。いつ消えてもおかしくないわ。まあ、見どころもあんまりないから、電池が切れる数字だから、ここら辺で終わりしちゃおうかもと思います。でも半分ぐらいは俺の電話中で単なる定点で終わっちゃったんですけどね。ここ、駅近くないからねって直線だからスピード乗るから、まあ即死確実ですもんね。その代わり、こんだけのスピードで、さっきのスピードでね、離れたらもうバラバラでしょうね。じゃあ、すいませんけど、ここら辺で終わりにしたいと思います。もう一箇所もしかしたら行くかもしれないし、これはもう帰っちゃうかもしれないし、とりあえず今、一個の方はもう電池がなくなりますんで、もう切れちゃうと思うんで、ここら辺でとりあえずやめたいと思います。ではです。すいませんです。はい。